今回も始まりました、東京ボーダレスTV魔界転生。この暑い中ですね、さらに暑い今回はベーシスト、しかも若手ですね、の2人がね、来てくれたので、早速もう紹介していきましょう、ベーシストのアッシュさん。こんばんは。こんばんはじゃない、こんにちはでもいいわ。こんばんは。もう一方、寺澤亮太さん。亮太です。よろしくお願いします。なんか、アッシュは久々。そうですね。この間歌ったばっかり。そうですね。この前。腕に腕に腕上がって。まあ、ライブ一緒にね。はい。で、こいつ寄ったら、甘えてくんの。ちょっとやめてください。なんでなんそのキャラも。やめましょう。ちょっと飲もうよ。飲みます。この麦茶が美味しいんですよね。そんな変なプロ意識いらない。いや、ごめんすいません、ちょっと、いや夏といってはね、夏麦茶って確かにいいよね。まあ、まずはね、それだからアッシュとリョータのことをね、まだ知らない人たちにね、まあ、自己紹介とともに、例えばどんな、アーティストさんでこうね、ベース弾いたりとか、まあ、アッシュの場合ソロもやってることね。そうですね、はい、そういうのもね、ちょっと一言、二言で、別に長くてもいいね。あ、だいたい一言でじゃあ、はい、まずはじゃあ、まあ、アッシュから紹介というか、俺がそういうのにちょっとついていけばいいのか。まあ、例えばこう、あれじゃない、まあ、プロフィールとか見た感じで、はい、現在、まあ、ソロでも全然歌ってベース弾くっていうこともね、はい、やってるし、まあ、少し前とか、まあ、今もたまになのか、もっといいともセンターね、岸田健作君のバンドアシベリーでも、はい、ベーシストとして、参加してたり、俺がね初めて会ったのは、僕がバニルっていうアーティストさんのサポートで、あの時はエルザワールドっていうビジュアル系ですね。で、同じイベントに、出演してて、挨拶しに来てくれて、そういったこうサポート活動もね、はい、豊富にやってるベーシストなんですね。で、かたや寺澤亮太の方は、はい、まあ亮太もそうだし、別に歌うわけではないが、まあ今は何バンド活動というよりはサポートの方が多いのかな。そうですね。でも、まあ、ディケイズ、そうですね、ディケイズの方にも一応、まあ、在籍やってたし、はい、ね、だし、まあ、その他いろんなプレイヤーとアーティストさんたちともやってるから、例えば誰とか。ああ、もう一番初めに、まあ、お前いいなって言って使ってくれたのが、うん、ドラマーの向山哲さんっていう。あ、先輩です。もう大先輩というか伝説の向山哲さんとか、コッコとかもそうだし、レッドウォリアーズもそうだし、矢沢永吉さんも、もう名だたるアーティストの後ろを支えた人ですからね。そうですね。それの鉄さんのイベントで、うん、鉄ナイトっていうのがありまして、はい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 、それに参加させていただいて、そこではもう本当名だたるもうスーパーミュージシャンがいらっしゃる中で、素人の僕がポンって入って。そうですね。まあ言ってもいいんだろうけど、お父さんもね、ベーシストの寺澤浩一さん、はい、まあ、僕らの世代でもブリザードとか、ね、そのラウドのシャッターって亡くなった樋口宗隆さんと のスライド、そういったもうベース家系？ベース家系、そうですね。まあ、父親がベース弾いてて、うん、だってもうスーパーベーシストや。そうですね。そうなんですかね。うん、だって実際弾いてる見てあまりにも早すぎて嘘やろって思ったから。当て振りっすかみたいなの。いやでも、まあでも僕はほとんど、うん、まあ、親から教えてもらうってことはなかったんですよ、初めて。それがびっくりしたの。親父スーパーベーシストよ。その目で盗めたよね。そう、一番初めに小学校の頃ベース持って、ベースを盗んで打ったりしたらあかんねん。それじゃあ、ベース勝手に借りたやつを勝手にネジ切ったりはしましたね。なんか親父に怒られた時に言わない言わない放送するって決まってるやん。言わないでください。怒られるのは家帰って怒られる。
で、それでまあ最初のうちにまあ持ち方とか、まあ、弦の変え方ぐらいは教えてもらったんですけど、で、まああとはもう耳コピーだけしろ言われて耳でちゃんと鍛えろそういうことですね。で、部屋でずっと一人でこもって練習してましたね。で、たまに部屋入ってダメ出しされて帰ってくるみたいなガッてきて、お前そこ違うみたいなまあまあ、だってそれがさ、実際自分の父親だとしたら、例えばさ、ムカつく時もあるよな、そうね。いや、もうずっとムカついてました。ずっとムカついてました。いや、ありがたいことっていうのは、多分、まだお前20代もね、後々知ることになるんじゃない、うんうん、まだまだ20そこそこなら、うっとうしいわ、とかって、なんか思ってることが多いかもね、うん、まだね。そういったのがきっかけなのね。そうです。まあ音楽が好きになったのが小学生の頃で、で、ベース、あ、最初に初めて好きになったのがクイーンっていうバンドで、おっさんか。イギリスのバンドです。まあ、俺が物心ついてバンドを始めた時、すでにベテランやったから、ね。そうですね。そうですね。あのクイーン聴いてビートルズ聴いて。まあ、ディープアップル聴いたり、アイアンメイド聴いたり。ヨータが生まれた頃でフレディ・マーキュリーって。いや、もう亡くなってましたね。そんなよ。フレディが亡くなったのが91年で、僕が生まれたのが94年なんで。何だとそうです。俺、すっかりもう東京に出てきてたぞ。あ、それがきっかけっていうか。そうです。そっからどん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 、興味がいろんなところに行くようになって、で、楽器やってみたいなって言って、やるようになりましたね。え、誰きっかけ？ベース始めたんですか？うん、俺、タイジさんです。沢田タイジさん、はい、X ジャパン。もともとピアノちっちゃい頃やってたんですよ。で、それで同級生にバンド誘われて、最初キーボードやったんですよ。あ、いわゆるじゃあ音楽キッチンもやってたわけだ。鍵盤、そうだ、譜面もやめるしって。そうなんですよ。なるほどなるほど。で、メンバーが X 大好きで、うん、で、破滅に向かっての DVD を見せられて、向かっちゃったの。向かっちゃったかっけえと思って。まあね。うん。あの人たちもブレてない。すごい。もうやっぱ吉木さんなんていまだにそうだもんね。ブレてない人だなと思う。うん、本当あのイベントをご一緒させてもらってもそう感じるもん。すごく。あ、じゃあそのベース始めたのが佐田大さん。で、まあ感化されたっていうのもやXジャパンだったり。そうですね、やっぱり X だとヒデさんがやっぱり、まあコンポーザーとしてもね、うん、ヒデさんはすごい才能持ってある人やから、うん、あの分かるよ。だから実際ヒデさんの楽曲今聴いてもあの古びてないの。そうですね、そうですね。この人の音楽錆びつかへんねんやって思って、うん、あれからだってもう20年とか経つわけでしょ。そうですね、この間で、ね、それで聴いて音の古さも感じさせないの。うん、うん、それにちょっとびっくりして、ああもう20年なんだって思って、あ、少し聞いてみたのよ。あの、うん、改めて聞いて、あの音が古くなるし、うん、これがすごいのかなって。例えばさ、あのビートルズもそうなんだろうけど、あの古い音かもしれない今聞けば、うん、なんだけど古臭い感じがしないのよ、はいはい、聞いてて、うんうんうん、そういう残る人とかそのっていうのはそういうもんなのかもしれない。そういう音を出してたり。え、こんな硬い話がいいの？もっと。いやー、もう何でも。何でもっていうの。流れに任せて。まあまあ、そういったね、あのおそらく耳が良かったりとかも、まあ耳を鍛えてたりとかってあるんだろうし、うん、だってそうやってさ、足とかも、まあ、ピアノやったことをきっかけにって言ったら、あの、まあ、技術もそうあることながら、おそらく耳を鍛えるってさ、うん、まあ、自然になってきたこともあるんだろうけど、やはり今になって思うことって俺もあるんだよ、それ、うん、まあ俺は別にピアノ始めたとかそれはなかったんだけど、いかにこう出そうと、自分の音もそうなんだけど、あの、まあ、きっちり音を作るという、うん、作業って本当に大事だなと思うし、あ、ドラムやからこそ、まあベースは弾く方やけど、あの叩く方、まあこっちも弾くやねんけどね、うん、その弾き方、うん、っていうものをやっぱ大事にするようになったよな、そう、うん、まあまあそういう話で、だからタイジさんだったり
ベーシストとしては、うん、その始めた頃とかは別にベーシスト誰がいいとかじゃなくて、ただまあ好きな音楽を好きに、うん、練習してて、だん最もうそうですね、ここ数年でなんとなく、あ、この人いいな、この人、このベースいいな、漠然と、だってベースで一回挫折してるもんね。いや、あの、そうですね、小学校の頃、ね、言ってたやってて、あの、挫折クイーン、それクイーンが好きだったんで、あの小学校でクイーン聴くあの、まあ、フレディの曲なんですけど、I was born to love you って曲がすごく好きだったんで、うんうんうん、この曲を練習したいって父親に言って、うん、で、まあ、舐めんなよってことだ。で、いや、そういうわけじゃなくて、その時で、いろいろ練習してやってるんですけど、まあ、まあ、難しいんですよ。まあね。難しいし、親からは、いや、こうじゃないよ。もっとこう持たなきゃ、ここ持たなきゃ、こう持たなきゃ、みたいな、なんだよ、みたいになって。なるほど、なるほど。いや、もういや、もうやりたくない、みたいな。思い通りの動かんわけやからね、その。もう指開かないし。そうやろな。もうやだと思ってもう奥の方にしまい込んでたんですけど、はあ、まあ中学生になってからまあ友達が始めたりとかして、うん、で、いや俺もやったことあるぞと。なるほどなるほど。あ、だから再度その奥からまた引っ張り出したって、引っ張り出してやってみたら、いや、めちゃめちゃ面白いなと思って、で、そっからどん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 いろんな音楽も聴くようになったし、その時まで本当クイーンかビートルズぐらいしか聴けなかったんで、うん、そうじゃないいやもっとなんかね、ポピュラーと言ったら言い方が、まあ、ポピュラーって言ったら、まあその時は世の中何があるかな、まああの、うん、そういうことビジュアル系どうですかね、やっぱりね、90、いやでも中学生の頃が2007年、まだルナシやってた、いや、あ、いや、多分再結成、あ、知ったのはもう再結成のですかね、何年ぐらいになりますか、何年やろ、杉ちゃん、何年連絡してって何年か分からん、いや、で、まあでもそのまあ中学生の時はまあそういう土地系の人も土地系が好きな人もいたんですけど、まあ、いいよね、もう僕が一番影響受けてたのは母親なんで母親がもっとボーイを聴きなさいとかボーイ、あ、アーシェイカーを聴きなさいって言われて、聴かなきゃダメって言われて、あ、聴く、あ、かっこいいってなって、ある種の英才教育的ボーイかっこいい、ヒムロかっこいいと思って、アーシェイカーかっこいい、シャラさんかっこいいなと思って、なんでシャラさんさんじゃない、ヒムロさんかっこいいで、ここ使うで、ヒムロさん、ヒムロさんかっこいいで、それで、あの、まあ、その時からちょっとずつ、まあててあ、もうそれもう日村京介ソロというわけじゃなく、日村さんまだボーイやってる頃のそのボーイを聴いてた、ね、そうですね、日村さんのボーイが好きで、で、まあキス聴いたりとか、それからだんだんアメリカンハードロックも聴くようになったりとか、そう、ね、なるほどね、で、まあ、そうかそうか、それまでは大英帝国ロックだろうな、そのクイーンとかそうで、それまではそういうどのベーシストがいいとか、やっぱりまだ中学2年生になってからまた本格的にやったんで、その時はやっぱりまだどのベースがいいとかじゃなくて、この楽曲が好きだから練習するので、で、だんだんライブを見るようになってから、あの、まあ、最近もう一番いいなと思ってるのは湯川桃弁さんと、ベテランの大先輩なんですけどもね、湯川桃弁さん、はい、カルメマンキャンドーズの川上茂さんは生で見た時もドギモを抜かれましたね、はあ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 、もうそれ日本人だともう本当僕このお二方、あの生で見たっていうベーシストの中では店においてはもう本当にもう一番、例えば生で見てすっげえと思ったベーシストっていう、ああ師匠ですかね、え、師匠がやっぱ一番、師匠って誰ですか、伊藤さん、まあ、伊藤君はすごいね確かに最初知らなかったんですよ、伊藤さんのことを、で、それこそあのエルザワールドのドラムの彼が長谷川さんの弟子なんですよ、え、長谷川さんってあのアルフィとかのやつ、そうです、あ、長谷川浩二さん、それでキュベレーやってるんですか、長谷川さんと伊藤さん、あと伊沢さんと、そのライブを連れてってもらって、うん、とんでもない人がいるって思って、いや、伊藤君も俺初めて見た時すごすぎてこう手があんま動いてないように見えてめちゃめちゃ音鳴ってるのね、伊藤君当てぶれって聞いてそれぐらい嘘っぽかったよ、嘘、うん、すごいね、やっぱ衝撃でしたね、あれもすごい、彼、あとはチロリンさんですかね、あー、まあまあちょっとこうベタっとくる感じのあのすごいまとわりつく感じもね、チロリンさんってね、そうだね、こっちのヒデさんの流れで、うんうんうん、そうです、
Tokyo Borderless TV